皆様、本日はお集まりいただき誠にありがとうございます。ただいまより枚方市駅周辺まちづくりシンポジウムを開催いたします。まずはじめに会員にあたりまして、再開発組合事務局長、枚方ハブ協議会代表幹事でもあります大阪公立大学大学院佐藤道彦教授より、本日のシンポジウムについてご案内をお願いいたします。はい、ただいまご紹介いただきました佐藤でございます。本日は各の大勢の方にご参加いただきまして本当にありがとうございます。再開発組合、先ほどのビデオにもございましたけれども、着々と進んでございます。2019年に、都市計画決定されて、この組合、再開発組合が認可をされました。工事の方は2022年度、今年でございますけれども着工いたしまして、2024年度の上期ですね、これに完成をするという予定で進んでおりまして、現在のところ順調に進んでございます。この再開発事業で、店舗がですね約2万5000平米、それから事務所が1万5000平米、それからホテル、これも6000平米と、整備されるということでございまして、住宅の方は300戸という予定になってございます。でこうした再開発事業の進展とともにですね、この枚方ハブ協議会というものが、実はこの再開発区域を中心にしまして、駅周辺エリアの町の運営をしようということで、官民連携という形で、2021年の1月でございます。それ1年半ぐらい前になりますけれども設立をされました。3月にはですね、この枚方市が国の方から新しい町づくりのモデル都市ということで、全国13都市の一つの都市として指定を受けたわけでございます。でこれを受けまして、4月にこのハブ協議会がですね、国土交通省の助成金、今日実は当時、技術進官されてました渡辺様のご講演参加いただいておりますけど、大変ご尽力いただきまして、こういった活動がスタートしたということでございます。この協議会の方はですね、摂南大学であると、もちろん枚方市さん入ってですね、いろんな枚方市の代表される企業さんなんかにも入っていただいて、現在活動をやっているということでございまして、今回のシンポジウムはこうした再開発事業を契機に町づくりの広がりをですね、見せていく中で、今後どのような取り組みを官民連携で進めればいいかというようなことをテーマに開催をさせていただきました。どうぞ最後までお聞きくださいますようよろしくお願いいたします。続きまして、枚方市駅周辺地区市街地再開発組合宮田明理事長、枚方市長伏見隆様、枚方市議会議長木村亮太様よりそれぞれご挨拶を頂戴いたします。それでは宮田理事長お願いいたします。皆さんこんにちは。理事長をさせていただいております宮田でございます。よろしくお願い申し上げます。本日は、当組合のシンポジウムを開催しましたところ、公務お忙しい中にも関わりません伏見市長、木村議長、そして下には岡沢府議も来られて、議員の皆さん方、そして枚方市の職員の皆さん、いろいろ組合にはご指導をいただいております。それからこれからの枚方の駅前周辺の活性化ということで、先ほど佐藤事務局長からもお話ありましたが、枚方市、それから地元企業、当然ですけども、それに民間の企業、各種団体で構成された枚方ハブ協議会の皆さんがこのようにたくさん集まっていただいて本当にありがとうございます。で当組合は、2020年にの3月に大阪府から認可をいただきまして、エリアの地権者でもって構成された組合を立ち上げるというところでございます。そして本年の
1月に地鎮祭を開催し、工事も進めていくというところでございます。ただ、工事を進める中で近隣地元の方にはいろいろと迷惑をかけているということもございまして、できるだけ迷惑をかからないような形で進めてたというふうに今考えております。で、地震災の後に、起工式を行おうということで、組合の理事会でいろいろ議論を重ねておりました。今組合としては第三街区をこう担当して、させていただいておりますが、枚方駅前周辺考えますと第一街区、第二街区、第四街区、第五街区と順番に再整備、再開発が進んでいくというふうに聞いております。となりましたら、三街区の今お披露目しましたけども、このお披露目だけやなしに枚方市駅周辺の全体の街づくりについて何か、これからの再開発についてのきっかけになればということの意見が出まして、本日のこういう催し物になったということでございます。で、本日はこの第一部に皆さん方のお手元にも配られていると思いますけれども、国交省の現審議官の渡辺様のお話、そして大阪公立大学の花先生のお話を ご講演をいただいて、その後で第二部でトークセッションというものを考えて企画しております。で、皆さん方も分かっておられると思いますけど、まちづくりっていうのは建築構造物また公共施設の整備ということがで始まる箱物づくり、ハードルですね。それとそのエリアをいかに管理運営そして成長させていくのかというこのソフトな部分、まちづくりにはこのハードとソフトが両輪になってこう車輪のように進めていくということが大事というふうに考えております。またその中で特に官民学の知識を結集してまちづくりを進めていくということが一番大事ではないかなというふうに考えております。本日お集まりの皆さん方、どうぞこの機会を捉えていただきまして、今後の枚方駅前周辺三街区だけはなしに全体の再開発再整備が進んでいくということの皆さん方のお力になっていただけたらというふうに考えております。で、本日のこのシンポジウムを開催するにあたりまして、大林文さん、それから枚方通信や平津さんのご協力も得て進めておるということをご報告させていただきまして、本日お集まりいただきました皆さん方に高い席からでありますが御礼申し上げ、短い時間ではありますが最後までご清聴いただきまして御礼の言葉とさせていただきます。本日は本当にありがとうございました。よろしくお願いいたします。続きまして伏見市長、お願いいたします。皆様こんにちは、枚方市長の伏見隆でございます。本日は枚方市駅周辺まちづくりシンポジウムにお招きをいただきまして誠にありがとうございます。枚方市駅周辺地区です市街地再開発組合や枚方ハブ協議会をはじめ関係者の皆様には日頃より淀川から枚方市、さらには天の川方面まで広がる枚方市駅周辺再整備のリーディングプロジェクトとして丸三街区の市街地再開発事業の実現や持続可能なまちづくりに向けたエリアマネジメントなどにご尽力をいただき心から感謝を申し上げる次第であります。また本日基調講演をいただく渡辺前審議官、大阪公立大学の加奈教授をはじめシンポジウムにご参加いただく皆様におかれましては、講師ご多忙の中枚方市までお越しいただき誠にありがとうございます。このように多くの皆様のご参加によりシンポジウムが開催されましたのは、枚方市駅周辺のまちづくり
に非常に関心を持っていただいていることの表れであり、これも皆様の取り組みの成果であると感じております。改めまして心よりお礼を申し上げます。さて、枚方市駅周辺のまちづくりについては、子どもや孫の世代、さらにその先の未来まで見据えた取り組みを実践していくことが必要です。今後、枚方市が厳しい都市間競争を勝ち抜くために、このまま立ち止まるのではなく、新たな賑わいの創出など町を活性化させ、多くの人に選ばれる町となるよう、この再整備事業は絶対に進めていかなければならないと考えております。この市街地再開発事業に引き続き、枚方市駅南側の市役所や大阪府北河地区民センターがあるエリアの再整備に取り組み、連鎖型まちづくりを力強く推進し、食・学・住・楽のテーマのもと、市駅周辺でさまざまな人々が集まる空間の創出や、魅力的な施設の集積など活気があるまちづくりを進めてまいります。先日ですね、市議会の方でこの連鎖型のまちづくりの中で庁舎の移転のですね、条例が残念ながら否決されたということがございますけれども、私どもですね、今後も議会の皆さん、あるいは市民の皆さんですね、しっかりとこの市駅周辺のですね、まちづくり、これについてですね、丁寧に説明をして、そしてこの庁舎の位置もですね、決定する中でこの市駅周辺のですね、魅力のあるまちづくりに取り組んでまいりたいと考えております。今後も産官学の緊密な連携のもとで、枚方市駅周辺の再整備に向けた取り組みを着実に進め、多くの人がワクワクしてウェルビーイングがより高まるまちづくりを目指してまいりますので、皆様には引き続きご理解ご協力のほどお願い申し上げます。本日は各界でご活躍されている方々のお話をお伺いすることで、今後のまちづくりに生かしてまいりたいと考えておりますので、皆様どうぞよろしくお願い申し上げます。結びに、本日ご参会の皆様の今後ますますのご健勝ご多幸を心からお祈り申し上げ、私のご挨拶とさせていただきます。市長ありがとうございます。続きまして、木村部長お願いいたします。皆様こんにちは。ただいまご紹介いただきました枚方市議会議長の木村でございます。本日は枚方市駅周辺まちづくりシンポジウムにお招きをいただきまして、ありがとうございます。市議会を代表してご挨拶を申し上げます。はじめに枚方市駅周辺地区市街地再開発組合をはじめ、今回のシンポジウムの開催準備にあたった皆様におかれましては敬意を表したいと思っております。また本日ご講演をいただく前技術審議官の渡辺様、並びに大阪公立大学の金井教授のお二人におかれましては、貴重なお時間をいただいて誠にありがとうございます。さて、枚方市駅周辺は淀川や天の川、また枚方宿地区、東海道56番目の宿場町という枚方宿地区など、自然や歴史資源にあふれた町でございます。また商業施設や商業施設なども集積している枚方市の中心市街地であります。そういった中ですね、人口減少や少子高齢化、また施設の老朽化や地域の活性化など、さまざまな課題を今抱えている場所でもあるというふうに思っております。そういった中、枚方市がですね、引き続き選ばれる町であり続けるためには、さらなる町づくり魅力を高めていくことが必要であると考えております。このような中、先ほど議会で否決という話もありましたけれども、議会でも今さまざまな意見がありまして、今回のシンポジウムを含めてですね、さまざまな議論がより一層深まってですね、枚方市駅の周辺の再整備がさらなる魅力ある、にぎわいのある町づくりにつながっていくことを期待をしております。
結びにあたりまして、本日ご参加の皆様のご健勝ご多幸を記念をいたしまして、私からの挨拶とさせていただきます。木村議長、ありがとうございます。皆様、ありがとうございました。